鴨ドームという木造のドーム体育館があります。ドーム状をした木造の体育館です。確か木造だと思う。伊豆市は林業も盛んなんだ。右折だった。やばいやばい。思わず右折箇所を通り過ぎるところでした。いや、この道は本当に久しぶりですね。この出口という交差点で船原峠方面、右へ行くと船原峠方面ですね。で、越えると土井へ出ます。まっすぐ行くと天城湯ヶ島町、天城峠を越えて下っていくと河津に出ます。河津桜の会場のイベントやっている河津ですね。あら、道が変わってる。トンネルが開通したんだ。それで出口の交差点を曲がらないんだな。了解了解。もうしばらく来ないと道が変わってるんで。このウィンドスクリーンを上げて立てるとですね、急に風の抵抗が強くなります。風を防いでくれるんで当たり前なんでしょうけどね。ぐぐっとバイクの速度が落ちますね。風の抵抗を感じますよ。ということは、燃費が悪くなるということですよね。高速道路を走るときにはほぼスクリーン立ててますので、高速道路の燃費が悪くなるんだな。もう違いが分かりますから、スクリーン寝かせた時と立てた時と。
これから峠を越えて森へ下っていきたいと思います。松崎まで来ましたけれども、西海岸強風ですね。駿河湾はものすごい荒れてます。今日は駿河湾フェリーは欠航でしょうね。潮でヘルメットのバイザーとカメラがすぐに曇っちゃいますんで、途中で吹きながら走らないといけないですね。右が松崎のバスターミナル。いやー、これ南伊豆はもっとすごいのかな。雲が早く流れてますね。風は暖かいんですけどね。頑張っていきましょう。途中から中の方へ入っていこうかな。海岸線は多分無理だな。